for chicken. Pwede po magbutang? Pabutang din. Yan mga video. Pineapples, lemon, and avocado. Diba hindi lang dito? Ay! Oh. Lagi ka. 買い物したのはこれすべてです。多分1300ペソぐらいだと思うんですよ、かかったのが。はい。まずは、お餅です。これ私が好きなサピンサピン。サピンサピン。で、カサバケーキです。はははは。これ値段聞くの忘れた。またピラが2枚。Kalimot ko. でも全部で60ってことだから、多分10ペソかな。1個10ペソかも。で、お野菜もいっぱい買いました。ベルペッパーと、ガーリック、アニョン、イエス。で、このお野菜、いっぱいなんですけれども、こんなにいっぱいなのに、159ペソ、300円でした。これとかあるし、アンパラヤあるし、これ、人参3本、チリみたいなもの。で、生姜2つ。と、キュリ。レモンシート。レモン。これ何だったっけ？ポテトです。これで全部159ペソ。300ペソ、300円です。これは、お肉。pork。pila ka itong pork kaya nakalimot ko. これは360ペソです。1キロ。で、最後に、パイナップルです。このパイナップルは60ペソで120円です。こんなに大きいのに。大きいパイナップル。と、アボカドも買いました。これ、アボカド。でっかいアボカド。and レモン。3個。取られました。取られた。死ぬば。からモール行きます。ママの必要なものとか全部買ってモールに行きたいと思います。でもめっちゃくちゃ雨が降っています。傘がないので袋Mura ka ng Japanese, ganit ka na sa kwan. Salida ka kasi ka na kontrabida. たまに頑張って Kontrabida yung tingong tino. してます。おい、Mura magbunga-munggo. うわー Tuan na kayo magtuan ay. 妹すごい雨です。Mangiram ta kayo. Ate, マドラが死ん
写真 Wala kasi ng SM モール video. です。 Oo, pila na siya 惜しいです。惜しいです。おはようございます。今日は4月6日。ママといます。病院代、医療費全部払えたので、ママを退院させることができました。で、今ここにいます。ひひひひひ。まだ咳があるんですけれども、結構元気になっています。よかったです。で、私はもうセブに帰らないといけない時が来ました。でも大丈夫です。6月にダボに帰ってくるので、少しだけの間家族と離れてまたセブ生活を始めます。年間も貸してセブに帰ります。お父さんと弟、妹とお母さんは、いつもだったらここまで怒ってもらってるんだけども、今回はもう家にいてほしいと言いました。なぜかというと、私が出発したらみんながずっと寂しくなって、お母さん泣く時が多いんですよね。だからもう今一人で帰ります。で、まあ何でもいいです。まあ、セブはとても近いので、すぐ帰ります。あ、しんどい。ジップできたので中まで歩いていかないといけないです。頑張ろう。暑い。ダボです。ダボの空港です。こんな感じですよ。小さい。バスに乗ります。SM シティまで行って、でそこからジープに乗ってIDパークに帰ります。帰ってきたのです。しんどかった。